までは世界は滅びる。私はこの世にいてはいけない存在なの。これは私の戦いよ、黒崎一護。愛されたいでも愛そうとしない、その繰り返しの中をさまよこっての女を手に入れれば世界は我らのもの。世界のことなんて俺にはよくわからねえ。ただこれだけは分かってる。必ずお前を守ってやるよ。千の夜を越えてあなたに伝えたい、伝えなきゃならないことがある。愛されたいでも愛そうとしない、その繰り返しの中をさまよって孤独が私よりあなたが死ぬのが嫌なの。怖くたって傷ついたって好きな人に好きにな劇場版ブリーチメモリーズ・オブ・ノーバディ。